僕は引き取り手のいない荷物。誰もが責任を持ちたがらない人間のクズ。誰もが人当たりの良い笑顔の下にしまい込んでいる疑り深いニヤニヤ笑い。誰もが暗黙のうちにしてはならないと思っている大きなおなら。陳腐な言葉で口をすすぎ、礼儀正しく抑え込んでいる臭い息。詰まるところ、それは死。僕はすべての猫が密かに憧れるネズミ。すべての犬が密かに恐れている猫。すべての実直な市民が鏡の中に見出して驚いている廃墟者。詩人。